はい、皆さん。今日はちょっと試合前に、中井川チームと加藤西さんとちょっとお話をしてきました、軽いミーティングという感じなんですけども、今こういう段階だけれども現状だけれども目標はやっぱり J1 昇格だと確かに言ってましたんで、それを聞いて僕たちもちょっと安心したというか、またここからだなってちょっと改めて思いました。北九州でアウェーでようやくアウェーで勝ったんですけれども、この前の試合でちょっと残念な負け方をしたんですけれども、やっぱり連戦でこうやってまた試合は来るんで、また今日も頑張っていけたらなと思うんで、皆さんまた今日も